するしない。どうも、日向彩子です。今回 MJ のシーズン2スタートします。わー。ということで、いろんな変更点もあるので、まずはお知らせです。プレゼントが変わりました。で、さんまのビンゴの回数がちょっとおかしかったことに気づいたので、そちらも直しました。では早速スタートしていきたいと思います。今回もシーズン通して15回ビンゴがいっぱい回していっぱいできたら、皆さんにいろんなグッズが当たりますけれども、今回のビンゴカードこちらです。かもなく不可もなくバランスのいいカードを選びました。それでは早速打っていきたいと思います。今日はね、4人麻雀やりたいと思います。それではフリー対戦のトンプー戦いきたいと思います。すごくない？1秒ぐらいで集まった。よろしくお願いします。よろしくお願いします。トン一曲、ドラはリャンゾー、プレイヤーは親です。おー実況は私、小山清。めっちゃ手がいい。でもそれよりも気になるのが小山さん、ハイパーイーシャンテンなんだけど、一体どんな戦いが繰り広げられるのか。基準リーチですね。泣きません。泣きなしにします。あ、ドラ、リャンゾーだ。タン、いっか。パーソーのアンカー、シンドラ G1。 ちょっと待って、止めもありかなと思ってたけども、これはイースピンでもサブロー Q1 でも何でも場を制する人物は一体誰なのか。ポンじゃない、あのチューンの誰か。ほら、シモちゃん、ここで泣いてきた。アローは1枚減った。今回ね、小山さんが実況を担当してますね。これ解説いた？今一体どんなドラマが待ち受けているのか。え、解説喋ってる？あれ、解説いなくない？各社どんな上がりの形を思い描いているのか。いや、小山さんオンリーユーで喋ってるけど、あれ、気のせい？じゃあ3ピンの方が減ったので3ピン切りますね。 E ピンが2枚切れ。え、土田さんいない。なんでだろう、今日解説いない。会いたかったのに。一通の目とか見る？いやいや、いいでしょう。リーチ打てると思ったのに、親のトン一曲親番全然入んない。ドラの連想いらないね。切っちゃいます。均衡を破るのは誰だ。減ってきたね。各社どのように打ち回していくのか。どうやって打つの。これは思わぬ失点。静かな静かなスタートですね。あ、いた、土田さん。下ちゃん、まずは一歩リード。静かな静かなスタートですねって言った土田さんだよね今。え、なに、あれ、いた、土いた。ちょっと待って、ちゃんと聞こう。ドラはスーピン、プレイヤーはペーチャです。うわ、またすごいってきた。でもさほど気にする点差ではなさそうですね。めちゃくちゃ喋ってるじゃん、土田さん。いるわ、よかった、元気そうで。びっくりした、いないかと思った。ポンです、泣きます。いきなり仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。あ、よかった、土田さんいらっしゃった。実況が小山さんで、解説が土田さんなんですね、この設定。一体どんなドラマが待ち受けているのか。解説もね、土田さんがね、めちゃくちゃ面白いんですよ。あっという間にイーシャンテンだ。有利な街にしたいですよね。いや、有利な街だけど、これ、あの、本一にしていきたいですね。ウーワンなくてもいいや。ここは一歩交代。さあ、この牌は、ひな、早くも2風呂目だ。欲しかった牌が泣けましたよね。ジあ、下ちゃん、一歩も譲らない。親に赤ウーワンを美味しくいただかれました。チューンはしょんぱいですからね。ラン、え、おっと、これは早かった。ほら、タンヤをもう上がっちゃったんだ。赤ドラタンヤを5800点打ちましたね。
トン2曲、一本馬、ドラは数ワン、プレイヤーはペーチャです。プレイヤーが何を弾いてくるのか注目ですよね。一体どんなドラマが待ち受けているのか。まだトン2曲、親がねもう終わっちゃったんですよね。トンからいきます。誰が一番最初に仕掛けるのか。これは泣かないな。場が静寂に包まれている。あれ、神社の方が一回消えちゃった。帰ってきてくれるといいけど。場は膠着状態だ。どこ行っちゃったんだろう。456とかね、567の3色はちょっと見てます。だから人気って、これでリャンチャンテン。ここから何を引いてくるか注目ですよね。水が伸びるかなあ。ウーボン酸素目いっぱいにしましょうか。じゃあ親の安全牌。各社どんな上がりの形。ビーチ、おーっと、親リーが入った。プレイヤー行くのかな。果たして追いつくことができるのか。じゃあ酸素から行きましょうか。ペイは安牌ですか。2枚切れ。親の捨て牌がちょっと強すぎて何が当たりか全然わかんないんですよね。これ各社相手の出方を伺っているのか。でも三層はなんかこう関連牌っぽいですよね。でも三層3枚目バーニー緊張。ああ、ロンの声がこなす。レンチャンですよ。レンチャン関連ピン。おお、リーチ、ドライオン、12,000。絶好調ですね。下茶さん、もう4万点超えちゃった。日本馬、ドラはスーピン、こうなるとちょっと点差がついてきたので、現在のトップは下茶です。ここはトップ目からの直撃を狙いたいですね。それでは対局の模様に注目しましょう。2着との点差が4000。ひなた、これで一歩前進。ここからが腕の見せ所ですよね。あー、トン、いらない、いらない。ドラが数ピンです。白ション牌、初もション牌。場が静寂に包まれている。あんまり出方たちが良くないんですよね、これ。ドラもないし。ビーチ、あっと、オヤリーが入った。オヤリーなんでね、注意が必要です ですね。果たしてここをしのげるのか、ね、これは華麗な打ち回し。親の一発目でチーワンっていうのもなんか濃いな。これは下茶の現物ですよね。おっかけリーチ、ね、プレイヤーどうするんだろう。これは共通安全牌ですよね。パワン通った。チーソーが早いから急これは下茶には通ります。3品通った。いや、テンポが早いよ。何は出てない。でも2人に通る牌を持ってないので何ぐらい行ってみます。突っ張っていった。ロン、ちょっと打ったんだけど。ここで対面からロンの声。まあ、うまく打たれてしまいました。何これ、すごいんだけど。えリーチ、え、ちょっと待って、もう一回捨て牌見たい。倍満打ちました。え、ちょっとこれかなり痛いんだけど。ちょっと待って、もう一回捨て牌見たいんだけど。トン3曲、ドラはパーソー、プレイヤーはシャーチャです。連本でしたね。ここからどうなるのか、ちょっと2600点しかないんだけど、注目ですよね、飛ぶんだけれども。果たしてこの曲を制することができるのか。待って、この手どう高くするのって感じですよね。赤入りでしょ、ルール。さあ、ここはする。いや、シャア泣きたくないですね、これね。泣いても安いし、ちょっと染め手の方で行こうかな。こう来たら。場は膠着状態だ。ひなた、これでリャンチャンテン。方針が定まってきましたよね。重い空気のまま場が進行している。ひなた、あっという間にいいシャンテンだ。止めたいです。あれまであと一息です。感想1枚切れ。神ちゃん、捨て牌にチュンチャンパイが並んでいる。
ワンズ伸ばしていきます。さあここも我慢した。よっしゃー、ここはドラを引いた。ここは一歩後退。本一射残りね、ファイター。ここは仕掛けた。あっと、ここで仕掛けていった。これでだいぶ楽になりましたよね。本一射で。ここでも仕掛けない。ああ、想図は伸びないと見たのか。三着をまず目指したいので、1100点差。2局でね、まくるってことを考えると、満貫のため。少し場が落ち着いてきたか。もうやだな。チュンはギリギリまで絞るのかな。ちょっとね、自力で攻めて赤ウーアンとか入れられる。相棒のマンズ引きだ。赤ウーアン引け。赤ウーアン引いたらマンガン。カンウーアン。おっと、負けじと動き出した。あらあら、親の方が。これ泣かないから、こうしようか。パン。しもちゃん、ここで泣いてきた。モドラ、パーソーが3枚見えましたね。カミちゃん、スモバンが来ない。このまま静かに打ったら終わりっぽいけどな。まあまあ、ねえ、もう全然切りたくないハイバック来るんだけど。ひな、上がりきることはできるのか。ギロ、ラン。あー、トイメン、これは思わぬ失点。まあ、うまく打たれてしまいました。1300。マンツモで、ドラはチーピン、プレイヤーはナンチャです。だね、だからリーチテニスに行こうと思います。この試合もいよいよオーラスを迎えています。最後に見せ場を作ってほしいですね。さあ、どのような結末が待ち受けているのか。もうちょっと波乱なんだけど、何このシーズン2。誰が一番最初に仕掛けるのか。これ展望なくなると口数が減るっていうね、難点があるんですよ。真面目にやんないと飛んじゃうみたいな。しかも自分の名前出てるしとか思うとよりね。間が静寂に包まれている。見差しがちょっと見えるけど多分ならないので。ああ、もう。ああもう、ああもう。ひなた、これでリャンチャン点。ここからが腕の見せ所ですよね。ちょっと、ちゃんとどれにしようかな。赤ウーアンを使いたいんですよ、絶対。ここはスルー。シーソーでいい抵抗。いや、でもいっか、いらない。角切りが続いてしまった。いや、どうにか使える手順がないかな。7、8、9の3色は見ません。場は紅茶さ。ここも我慢した。雲行きが怪しくなってしまったか。いやー、ウーアンが入っちゃったな。今やなくなっちゃった。スーワン入ってくれないとウーアン使えなくなりそうですね。E1 いらないにしちゃいましょう。ヤンワン来て、関数はリズムアカドラです。あー、この変化嬉しい。スッチーワン変化、これで何でも面ピン赤ドラ。思いっきりのまま場が進行している。いけますけどね。いや、ウッパーピンも悪くないかな。でもピンぶつけたいからな。2枚見えドラマタギなんでちょっとやめました。いや、赤ウソ。誰が上がりを勝ち取ることになるのか。9層。あー、転敗した。止まって、なんか、いやリーチリーチリーチしよう。リーチ引っ掛けますけど、これを積もると3着積もらないと。積もらないと。連品赤ドラ慎重に打っている。積もって裏位置。あー、直撃ならいい。これは痛い。何この土壇場。もう何も言うことなし。これどうなっちゃうんだろう。お見事。すごい。面ピンドラドラ。これなら大丈夫。三着になれる。
ありがとうございました。さあということでシーズン2開幕戦の初戦、すごいヒヤヒヤした3着でした。もう内容もちょっと全然追いつけてなかったですね。もうなんか土田さんがいるのかいないのかにすごく気を取られたけど、いてくれてよかったなと思います。ではビンゴ2回回します。回したい、回そう。ねえ、蓋閉まってなくない？これなんでこれ全部ビンゴでいいのこれ。1、2、一気にいくよ、2個しかないからね。はい、12番と53番、ありがとうございました。ありません、ないよね。いや全然ないよ。13番と52番はあるけどないよね。あ、もう何これもう不吉じゃん。よし、というわけで皆さん今回の動画はなかったことになります。さあ皆さん動画ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。 Twitter もフォローしてください。ではまた2回目でお会いしましょう。バイバーイ。